はい、今ですね、僕の呼びかけにですね、続々と546のですね、みんなが集まってきてます。今回はちょっと OPG のですね、エゴイストが頭になってメガラリーをするっていう形を取りたいと思います。で、今ですね、ボスさんもオルガさんもですね、OPG に合流してっていう形で、T12 を持ってるメンツでですね、この13をですね、やりたいと思います。はい。はいはい。よし。やるよね、ルールをね、守るとね、ルールを破ると、こういう風にですね、みんなからね、ちょっと、ね、まあみんな面白く思ってなかったんですよね。ルールを設定した同盟がルールを破るっていうことをやってくれてるんで、ちょっと、まあ、この結束はちょっとある意味強いかもしんないですよね。はい。まだ来るんかな。さあ、どうなんでしょうか。さて、どうなりますかね。おし、始まった。はい、始まりました。始まったよー。兵隊はT11 ですね。T11。歩兵だよ。オルガさん。T10 じゃないよ。間違えた。間違えた。マジで。本当に。さて。はいはい、集まってきますね。はい、この13、どこまで削れるか。ちょっとバグった。ね、今他のオンのところも誰も気づかないんかな。確実にこれゼロにできるでしょ。ね、このまま何もなくいければいいんですけど。
はい、あと2分切りましたね。突っ込むのに。6人か。170万で、はい、170万集まりました。これ救命具つけとこうかな。そう、メカだから装備変えた方がいいよね。でも他から突っ込んでこられたら嫌だな。ギリギリのところで変えるか。いや、それか救命具だけにするか。これじゃない。ボーボンが。やめとこ。救命具。救命具つけます。よし。久しぶりのもう内乱っていうかね、王国内で揉め事ですね。おし、いけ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 、そのままいけ。シールドすんだ。いけ、いった。イエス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 、燃えたよ。73。歩兵がまだ残ってるね。さすがに歩兵が残ってるな。もう一回。もう一回行こう。もう一回行こう。もう一回行きましょう。どんくらい死んだんだ。でも3万9000しか死んでないの？マジで？よし。死亡。あんまり、よし、あんまりダメージがない。よし、行こう行こう。どんどん行こう。いや、兵隊増やしてってあげよう。兵隊増やそう。兵隊増やすよ。兵隊増やしていきます。死神も入れてこう。はい。
ブラボー皆さんありがとうございました。はい。そしてマッチした加速度では逃げない。はい。掃除してくれるのです。はい。いいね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 。空にしてやろうぜ。空にしてやろうよ。お、いいねいいね。はい、みんな来てくれてますね。はい、みんな来てます。うん、これで多分ゼロになるね。で、あとは資源を回収して、ちゃんちゃんって形ですね。いや、こんな待ち遠しい2分。いや、ある意味楽しいよね、これ。10倍返しだって。やられたらやり返すってね。お、まだ入れる余裕あるんかな。あ、全然あるね。同盟入れてあげて。いや、ルールを破ったのはそっちじゃん。完全な戦争になるだろうってさ。ね、ルールを破ったことにみんな怒ってん、怒ってる。ノートだよ。ラリーをしないでとメールが来た。あ、もう終わっちゃったの。あ、見逃した。まだいる。まだいるの。まだいるか。
粘るね。はい、みんな資源取ってね。はい、みんな資源取ってください。あなたたちは助けになります。助けてほしいならさ、ルール守ろうよっていうことだよね。ねえ、それをね、やっちゃダメだよ、やっぱり。ねえ、はい、こうなるんだよね。俺も言っとこうかな。言っちゃおう。すごいね。はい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 。奪い尽くせ。やれ。いけ。どんくらい資源あるんだろう。銀はもうないね。鉄があるんか。あ、まだ全然あるじゃん。あ、支援が入った。支援が入ったよ。っていうか、一回ちょっと待って。これちゃんとさ、一回ちょっと落ちます。ああ、ピースシールド。シールド貼られたよ。はい。残念でしたね、13。はい。まあもうゼロだよ。みんなお疲れ。これ誰なの？名前書いてあったな。さて、これでウォンがどうなるかだよね。はい。まあ、ある意味宣戦布告をしてるようなもんだから、ね、これで、ね、ウォンがどう動くか。今後の546の動きが、ちょっと楽しみです。はい。まあ、ちょっとしばらくはもう多分ね、シールドを欠かせないような状況になるでしょうね。また眠れないんかっていう形になるんだけど。まあちょっと、ね。はい。どうなるでしょうか。まあ多分ね、すごい怒ってるんだろうな。復讐されるかな。いや、逆にこっちがやられてるからね、みんなね。
はい。イエス。はい。ではですね、また何か動きがあったら、この546のですね、内戦の、状況をですね、お送りしていきたいと思います。はい。